今日はね、楽しい車が試乗できると聞きまして、僕の行きつけの中谷自動車さんにやってまいりました。ほいで、今日担当していただくのが、こんにちは。空は青いです。雲は白いですね。いい天気ですね、今日ね。いいね。試乗日和ですね。加藤ちゃんでございます。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。もうめっちゃいい天気ですね。めっちゃいい天気ですね、はい、もうドライブ日和で。日和ですね。じゃあ早速。隣はおじさんですか？おじさんです。おじさんですか？おっさんドライブですから。あ、誰かゲストいないですか？いないですね。あ、まつか。いないです。次ちょっとゲスト行きましょう。3人で3人でピンマイク2つしかないんですよ。あ、なるほど。これ増やす予定はないですか？中谷さんで1個買ってもらえません？私で。こっちで。私で。エスポなんですか？2年後ぐらいね。2年後ぐらい、ね、じゃあ今日乗る車、はい、こちらです。こちらっす。ちょっと風強いんでね、バッサバサ音がね入ってるかも分かりませんけど、毛が、髪の毛が、毛並みがちょっとね、これ、はい、ごめんなさい。ワンレンなんで。ワンレンなんで、ね、すいません。おいで、この車何でしたっけ？流す。流します。髪の毛だけにね。流すね、はい、流しましょう。こちらマツダ MX30。 MX30、はい、人気の SUV 車ですよね。人気かどうか知らないですけど。いや、人気なんですよ。え、どこで？巷で。巷で大人気です。あんま走ってるの見ないんですけど。いや、結構でも人気みたいですよ。ほんまに？ほんまにほんまに。そうなんですか？そうなんですよ。ちょっと変わったデザインなんですけどね。ですよね、うん、この MX30 言ったら、うん、なんか思い出しますよね。あ、やっぱりね、一番思い出すのはお尻ですか？お尻。あ、違うんですか？じゃなくて、あ、違う。今日ドライブ。お尻です。オスタンドライブ、うん、お尻。お尻はもういいです。あ、もういいんですか？もうカメラも動かすのめんどくさいのでお尻は撮らないです、はい、で、オスタンドライブ、はい、行きましょう。はい、行きましょう。ね、もう嫌ならやめたら。いや、これ大好き。ほんまですか？もういろんな話できるし。今日何で盛り上がります？今日何しましょう？前回何で盛り上がりましたっけ？ガンダムやったり。あ、ガンダム、ね、でもね、ちょっとしかやってないですよ。ほう。だから今日は、今日は目いっぱい行きましょう。がっつり、がっつり、がっつりガンダム。もう車をそっちのけでガンダム行きましょう。ガンダムで、わかりました。じゃあよろしくお願いします。じゃあ行きましょうか。はい、では、エンジンスタート。あ、なんと、なんと、早く消してください。なんと、はい、OK。 風がうるさい。もう言ってます。風どこ？早く早く。風どこ？風弱めんの、どれ？あ、違う。地図。これ地図か。それ地図。地図か。風どれ？え、これ温度でしょ？それ温度。これか。違うの、これシートヒーター。あ、これハンドルヒーターもあるんですか？すごいな、これすごい。っていうか、夏どっちかって言ったら冷たくしてほしいんですよ、ね、そうですよね。これで、え、これは、これ違う、これは温度でしょ。なんで温度に変わるんですか？左右別で。え、マジで？え、左右別？別セットなんですよ。そんなことある？風は、風、風どこ？風、じゃあどこ？これはボリューム。これボリュームですね。オートをやめる、やめれない。あ、これだ。あ、止まった。え、止まったら嫌ですね。止まっちゃったよ、これ。あ、これちゃいます。あ、今ありました、ありました、ありました。さっきのもう一回。オフ。え、これちゃうんですか？これほら、おお、ほら、温度は下げて風少なめでいきましょうか。はいはい。あ、2でいきましょう。2で、そうですね、はい、行きましょう。これ、うん、はい、行きましょう、行きましょう。だいぶ尺稼げましたね今ので。なんかね、エアコンの使い方が分からなくてわたわたしてるだけだったんですよ。そうですね。これでいい？こんなんでいいですか？おっさんです。これ尺運になってるんですか？大丈夫です。なんか変なの出てますけど大丈夫ですか？いいんですよね。あ、なんかこれナビ、さっき、あ、これなんかいじった。あ、いじったから。戻るボタン、はい、あ、なりましたね。さあ行きましょう、行きましょう。はい、中谷さん、この辺です。はい、この辺です。じゃ行きましょう。中谷、うち、ここです。ここです。分からへんわ、これ分からへん。ここ、はい、ここ、はい、ここ、はい、ここ。あー、もうこれ以上個人情報なんで。いや、いいじゃないですか。いいか、いいか。中谷さん、いいでしょ。コマーシャルやもん ね。そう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 、はい、じゃあ行きましょうか。行きます、行きましょう。はい、失礼。じゃあちょっと行きましょう。サイドブレーキ、ね、パーキング。サイドブレーキ、はい、ね、ビビビビビ言ってますよ。前車通りましたえーゆ。あ、マジで、ね、今音鳴りましたね。すごいですね。でも通る前に言ってほしいですね、どっちかって、ね、そうですよね。あ、でもこれね、この質感はいいな、これ。これ、うん、いいですね、これ。もうね、多分ね、マイクガサガサい音を拾ってますからね。やめてやめてください。
この質感いいですね、すごいね。いいですか。偉そうですね。妙なこだわりがね、これ。あります。前もやったんかな、これな。こんなコルク張りとかね。あ、ほんまや。これ、これ前やってないですね、コルク張りは。やってなかったっけ。いや、多分。これね、ほんまもんのコルクね。お、そうなんですか。砕いて、貼り付けて。あ、そういうこと。そう。やって貼るの。で、ドアノブちょっと触ってみてください。ドアノブを触る。はい、これ。そう。内側。あ、内側にもコルクや。あ、ほんまや。細かいでしょ。え、なんか触り心地めっちゃいいじゃないですか。ねえ、あ、コルク。みたいなね。ワイン飲みたくなってきました ね。汗かいてても全部吸い取ってくれるみたいなね。ほんまや、ね、ここ臭くなるんでしょうね。手垢めっちゃつきますよね絶対。いや、もうちょっと今度匂ってみましょうか。匂ってみます。これ3年ぐらい経ったやつ匂いたいですね。いやだな、熟成されて。いや、でもこれね、抗菌らしいですよ。ああ、やっぱり抗菌コートが施されてるって言ってましたね。で、あの手垢が勝つか抗菌コートが勝つかですよね。ボッツさんの手垢の方が強そうですね。んなことないですよ。佐藤さんの方がどうです。僕のはね、濃いですね、きっとね。ですか。濃いですよ。自分で言っちゃいましたね。はい、信号赤ですね。赤なんでちゃんと止まりました。虫取りですかね、今日ね。虫取り。網持ってますね。ああ、子供が、ああ、映ってないですね。映ってないですね。子供が通ってました。うん、虫取り網持って移動してましたね。してましたね。夏だな。夏ですよね。夏。空見てください。空見ます？おお、綺麗綺麗。いいじゃないですか。夏っすね。まだ梅雨明けてませんよね。多分。なんか今年梅雨わかんないですよね。わかんない。じゃあめっちゃ早かったでしょ、梅雨入りしたの。はい、あれほんまに梅雨だったんですか？いや、わかんないです。ね。一瞬ね、それぐらいあんまり降らんしですよね。うん、ただね、そのいつもと違ってそんなに蒸し暑くなかったですよね、今日まで。あ、確かに今日蒸し暑いけど。今日ね、暑いですね。蒸し暑い。昨日降りましたからね、雨ね。そうですね。それまではね、気温30度とか上がってもこんな蒸し暑いことなかったんですけど。そうなんですよ。急に今日から蒸し暑い、もう梅雨って感じ。いや、ほいで晴れてるけどね、はい、ルート変えよう言ったのにやっぱり同じとこ来ましたね。それね、まっすやん。来ましたね。なんででしょう。で、ここ左曲がるんでしょ。ここね、はい、右行きます。いや、もう左行きましょうか。右ね。もうすぐワインディング行きましょうか、今日は。そんなに短くていいんですか。だってスタートがもう飽きてるんですか。スタートゴタゴタしてでしょ。あ、もう十分なんですよ。あ、そうなんですか。やっぱりおっさんドライブなんで、あんまり長いことやっても品種買うんですよ。見たないっすわね。10分ぐらいがちょうどいいでしょ。見たないわ。自分でもだってそんな見たくないですもんね。で、見てないんでしょ。うん、いや見てますよ、毎週。見てます。毎週ではないですね。なんで週2か週3で。あ、そうなんですか。週3も上げてるんですか。上げてますよ、今頑張って。まあ、週2になるかもしれませんけどね。すごいですね。中谷さんほとんどですよ。マジっすか。8割9割中谷さん動画ですから。あ、すごい。編集にどのぐらいかかるんですか、時間1本。ものによりますよね。ほう。もうやろう思ったら、凝り出したらもう何ぼでもかかりますし、ええ、このおっさんドライブは、もうその手間をできるだけ省きたいんで、もうこの手持ちのカメラで、はい、ほとんどノー編集まあ、ほとんどではないですけど、音楽入れたりとか。音楽入れて、はしてるんですか、やっぱり。そうですね、まあ、音楽いらないですか、これ。いや、わかんないですね、これね。音楽ってどんな音楽が合うんでしょうね。ねえ、どうですかね、もうドライブ。海はよとかね。そうですね。でもそれを本間ものを使うといろいろ問題あるんで。ああ、そうなんですか。佐藤さんが歌ってる分にはいいと思うんですけど。カラオケで歌ってるのは OK なんですか。OK なんですかね。どうなんでしょうね。今度ちょっと取りに行きますか。いや、行かないですね。あ、行かない。どうします。もうこの辺左曲がっときます。ここをね、曲がっちゃったらまずいんですよ、これ。あ、まずいですか。これまずいんですよ。まずいですね。これは帰れなくなっちゃう。帰らなくなる。帰れなくな、次の信号ぐらいで。そんなに早く帰るんですか。もういいんですよ。マジで。もういいんです。もう取れてます。もうちょっとで。あ、そうですか。だから帰る時間ぐらいでちょうどいいかなと思ってるんですけど。そうなんですか。おいで。そんなに短くていいんだ。MX30 はちょっと話しておきます。いや、さっきコルクしましたね。コルクだけでいいですか。コルクしかないです。走り心地とかもういいです。コルクしかない。いや、あるでしょこれ本革ですよね、ここ。どここの辺。松田違います。え、本革。ああ、本革ね。なんて聞こえたんですか。ホンダではない。だから松田って言いましたね。話噛み合ってなかったですね今ね。何言ってはるんだこの人だと思った。これホンダってどういうことってなりましたね。そうひょっとしてベゼルと間違ってはんのかな。
あ、ベゼルいいですね。あれちょっと試乗したいんですよ。あ、ベゼル、はい、ベゼルってでも CX30 ですよ。あ、それ言ったらあかんでしょ。ダメです。それダメなんですよ。僕の指令で乗ってる人おるんですよ、新型ベゼル。そうそうそう。あ、そうなんですか。で、このチャンネルも見てくれてるんですよ、はい、だから今のごめんなさい。かっけーです。かっこいいですよね。かっけーっす。なかなかあれ納車待ちすごいらしいですよ。マジっすか。今まだ走ってるのあんま見ないでしょ。うん、まだ数台しか見たことないですね。でしょう。神戸にあるんですよ、1台。今度持ってきてくれるんですか。中田さん持ってきて言ってるんですけど、いやいや言うんですよ。マジで。だからお願いしておきましょうか、ここで。やっぱり ね、 ね、ベゼルね、いいっすよね。いいっすよね。いいっすよね。見たいですよね。見たいな。ベゼル乗りたいな。はい。わかります。名前 Y さんって言うんですよ。Y さん。はい。Y さん、ベゼルお願いします。お願いします。お願いします。ほんまです。じゃあもうここまで言ったらもう多分ね、ね、持ってきてくれるでしょう。ほんますか。で、次おった時絶対なんか言ってくるんで。ピノ準備しておきます。ピノ。暑いんでね。そうですね。はい、ピノでね、涼んでください。ピノ。はい。あ、マジですか。そんなあるんですか。ピノ、アイスクリームのピノ。いいですね、あれ、はい、美味しいですよね。ね、最近ピスタチオ食べました。いや、え、食べてないですか。ピスタチオのピノあるんですよ。いや、そうなんですか。そう、1箱180円するんですよ。高っ。高いけどめっちゃうまいですよ。今あります。今佐藤さんの家にあります。家にはもうない、来ないで買っちゃった、じゃあ僕行くんで用意しておいてくださいよ。うん、めっちゃうまいですよ。ほんまですか。ほんまに中のね、あのアイスクリームの部分がピノ、ピノちゃう。ピスタチオ。ピノの中がピノ。ねえ、何言ってんだか、ね。ほんまです。ピスタチオクリームでできてるんですね。濃厚 で、 で、はい、周りにこうチョコレートコーティングされてますやん、ピノって。はいはい、その中にね、そのまたこれもね、ピスタチオ風味のクランチが散りばめられてるから、あのピスタチオのこう身を噛んだ時みたいな。はい、こうカリッという歯ごたえありますやん、ええ、あれをね、その体感できるというか、ピノで、はいはい、そういう歯ごたえもあって、はい、あのピスタチオの味と香りがするわけでしょ。めっちゃ美味しいですよ、あれ。なんか佐藤さんらしくないですね。なんで。なんか多分大福とか食ってるイメージしかないですけど。豆大福ね、はい、塩豆大福とかね。そうそうそう。そんなおしゃれなもん食べるんですね。おしゃれですか、ピノ。まあ、おしゃれ、まあ、おしゃれでしょう。もうピノね、大好きなんですよ。あ、大好き、本当に大好き。やばい。あの、こんな600円ぐらいのファミリーパックってありますよ。 あ、はい、あれ常に買うんですよ。よく買って、はい、ずっとカプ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 食ってますね。一人で。そうそうそう。一人じゃ無理やけど、いや、本当やったら一人で食べたいんですよ、はい、食べたいけどね、取られる。やっぱ家族に、そう、一人で食ってると猛反発されるんで。あ、ここ曲がるんですね、はい、あ、ここ曲がりましたね。いいじゃないですか。もう名前書いておいていいじゃないですか。ピノということで、Y さん、ピノ用意しておきます、はい、ピノ用意しとくんで、ベゼル貸して。もう出演せんでいいんで。いや、出演はしてくださいよね。声だけ。なんで。いや、恥ずかしいらしいんですよ。マジっすか。ほんじゃ、僕らこうやってこう口元にマスクするじゃないですか、はい、Y さん目にマスクしてます、ね、なるほど ね、 ね、なんか覆面、覆面、目出し帽いいんですか。かなりやばいですね、それ。やばいですね。暑いですね。じゃあ次3人でそれでやります。やります。3人目出し帽で、ね、いや、マイクないんですよ、1個。またそれ。マイクがないんで、ま、顔も、顔買います。顔、うん、そうなんですよね、うん、絶対やった方がいいですって。 もっとこうバリエーション広がるんちゃいます？あれちゃいます、はい、佐藤さん用のマイマイク買ったらいいんちゃいます？それってあれですか、氷室京介がこう持つような、こう小指でこう挟んでこう、あれ鬱陶しいですよね、とかっていう。あ、もう鬱陶しい、鬱陶しいですね。いろんな意味で鬱陶しいですね。そうですか。そういや、なんかガンダムの話とかどっか言ってますね。あれ、ガンダムの話を言ってましたね。ほぼピノでしたね。ピノでしたね。ほぼピノでしたね。で、この車の話ほとんどしてない。コルクだけですよ。コルク以外してない。コルク以外してない。コルク以外してない。で、せっかくワインディングを泥切ったのに、はい、もう終わりっていう。まあ、ええ感じでした。ええ感じでしたね。確かに確かに。ええ感じでした。これ見ても誰もこの車欲しいって思わないですね。ピノは欲しくなりますけどね。ピノは多分ね、今すり込まれたんで、きっと今コンビニに走ってるでしょう。もう明日ぐらいコンビニからピノ消えますよ、ね、ピノとね、あとピスタチオ消えなくなっちゃう、ね、消えますね。まあ、そんな影響力ないですけどね。ピノってどこでしたっけ。 森永ですかね。いいですか。どこですかね。いや、わかんないです。ピノさんから、ね、スポンサーになりませんか。ほんまですよ ね、 ピノ森永とか提供。ピノで。ピノ、ピノ森永とかなし。もうピノだけです。ピノでお願いします。ピノ限定。ピノ、ピノ以外いりません。はい、ピスタチオのピノね。うまい。最高にうまいですね。
まあ、全部ピノはうまいんですけど、ピノね、ピノ全部うまいんですけどね、なんか割高感あるじゃないですか。うん、だって普通のピノって6個しか入ってないでしょ。でしょ、ね、だから今いくらですか。知らん、100なんぼ。昔100円でしたよね。うん、そうそう、昔100円やったでしょ。今は100円今ちゃうんですか。もっとします、もっとします。150円ぐらいするのかな。うわ、じゃあ1個分かんない、30円、20円、20円じゃ効かん。ねえ、30円、360円、そうか、25円ぐらい。ピスタチオが180円ということは、あ、そうか、それより若干1粒30円ぐらい。ほんまや、あれ1個30円。なかなかですね。なかなかですね。そう考えたら高級品やな。贅沢ですね。大福食ってる方がいいんちゃいます。大福1個100円ぐらい。雪見大福。あ、雪見大福ね。あれ2個で100円。今も100円なんですかね。いや、もうね、どうなんでしょうね。あんまり気にして買ってんか分からんですよね。そうですね。そういえば昔そのそれこそガリガリ君とかね、はい、50円とか、はい、今なんぼなんですかね。60円ぐらいですか。そんなもんですかね。だって昔30円のアイスとかあったでしょ。ああ、ホームランバーとかあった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 。あの三色のやつとか、あの辺とかね、スイカバーとか。三色のやつあれなんでしたっけ、ね、あれ何やったっけね。あれね、なんかありました。王将、王将でしたっけ。王将かなんかそんなありましたよね。あった、懐かしいな。あとあの2つに割れるソーダみたいなやつ。あ、パピコ。違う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 。ああ、あのスティックが2本ついてるやつ。はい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 、あの水色のやつね。そうそうそう、あれ夏にはあれ良かったですね。あれ良かった。あれ30円でしたよ昔。あれも美味しいですね。美味しいですね。うん、いいいい。でなんだかんだでもう中谷さん到着ですね。到着ですね。コルクしか喋ってないっていうね、この車はね、はい、で中谷さんの場所言っときましょうか。はい、目印これ。あ、これです、これこれこれ。あ、これ うちここです。ここです。ここです。いや、見にくい見にくい見にくい。ここです、ここです。この看板目印でここです。中谷さんに来る場合はこの目印、はい、これね。ああ、到着しちゃいましたね。到着しましたね。ガンダムの話一切ありませんでしたけど。ガンダムどこ行ったんでしょうね。どこ行ったんでしょうね。何で話、あれピノか。ピノに持っていかれましたね。ほとんどピノやったっていうね。そんな感じで。はい。どうも本日もありがとうございました。ありがとうございました。じゃあガンダムは次回持ち越しということで。はい、次回で行きましょう。ね。じゃあバックしましょうか。はい。お、この感じ。ああ、すごい。全方向見れるじゃないですか。いいっすね。いいっすね、これね。仕事忘れてないですね。忘れてないですよ。ちゃんときっちりレビューしてますね。そうです、そうです。誰かさんがコルクしか喋らへんから。はい、 OK ですね。ということで本日もおっさんドライブでした、はい、ありがとうございました。